はいはいはい、そういうことか。はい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 、そういうことか。いや、なんか違うなと思ったら、なるほどね、逆だったのかこれ。うん、すっきりすっきり。右カメラなのか左カメラなのかだった。なんかあれ、なんかこんな画角だったっけってなったんだけど、はい、こんばんはといつもの、そうそういつもちょっとメイクなぁ、そう、こんばんは。やっほー、こんばんは。こんばんは。あ、早めの予約ありがとう。そう、結構早めからね予約してたんですよね。そうなの、そうなの。こんばんは。こんばんは。こんばんは。もうちょっとだね。
こんばんは、ゆみりんが9時半をお知らせします。こんばんは。今日もお疲れ様でした。はい、ということでです、お話し会の振り替えが発表されました。はい、ということで5月4日分だった、振り替えが7月の15だった5 10 7月の15だったお話し会が9月の2日になりました。はい、ということで、じゃん、こちらにあるのが5月4日分の、ちょっと全然見えないけど、5月4日のやつなんです。やっとサインが書けます。9月の2日だよね。ということで、サインを書いていきたいと思います。9月2日だよね。9月2日って書いたか分かんなくなった。合ってるよね、本当に。5月4日分が9月2日になったよね。合ってるよね、合ってるよね。8月20日にも振り替えが発表されましたね。こちらもぜひぜひ。ぜひぜひぜひ。7月17日か8月の20日振り替えの手続きね。振り替えの手続き、お手数ですがよろしくお願いします。よいしょ、貴重なサインに、そう、めちゃくちゃ貴重なサインになりますね。書きながら、じゃきーん、えい、じゃ
なんか眠たいね、今日も今日とて。私はね、結構今眠たくって、まあそういう日もあるよね。春色の空の下を君は一人で歩き始めるんだ。いつか見た夢のように描いてきた長い道、制服と過ぎた日々を今日の思い出にしまい込んで、新しく生まれ変わるその背中を見守ってる。不安そうに振り向く君が周りに微笑んだ時、頬に落ちた涙は大人になるためのピリオド、永遠の桜の木になろう。そう僕はここから動かないよ。もし君が心の道に迷っても愛の場所がわかるように立っている。教室の日向の中、クラスメイトと語った未来は今君が歩き出したその一歩目の先にある。満開の季節だけを君は懐かしんでいてはいけない。木枯らしに震えていた冬を越えて花が咲く。誰もいない校庭、時に一人帰っておいで。卒業したあの日の輝いている君に会えるよ。桜の木になろう。スタートの目印になるように、花びらのすべてが散っていても、枝が両手広げながら待っている。誰も
に忘れている、思い出して桜が咲く季節に、僕のことを一本の木を、永遠の桜の木になろう、そう僕はここから動かないよ、もし君が心の道に迷っても、愛の場所がわかるように立っている。私のすごく好きな曲。ありがとうございます。桜の木になろうでした。盛り上がっていきましょう。バス追いかけて、僕は君に伝えたかった。心のモヤモヤが消えて、大切なものが見えたんだ。こんな簡単な答えが出てるのに、何にためらって見送ったのだろう。僕が僕であるために衝動に素直になろう。大好きだ君が大好きだ、僕は全力で走る。大好きだずっと大好きだ、声の限り叫ぼう。大好きだ君が大好きだ、息が苦しくなるよ。しまっておけない大声ダイヤモンド。感想でサインを書くっていう。失うものに気づいたとき、いてもたってもいられなかった。今すぐ僕にできるのは、この重い言葉にすることを。なぜかさっきから空を見てるだけで、むすみがうるうる溢れて止まらない。僕たちが住むこの世界は、誰かへの愛で満ちてる。絶対君を絶対二度と話はしない。絶対絶対に、絶対に君を絶対に幸せにしてみせる。聞いてほしいんだ大声ダイヤモンド。感情を吐き出して、今すぐ素直になれ。出せば光輝く。大好きだ僕は全力で走る。大好きだずっと大好きだ、声の先に叫ぼう。大好きだ君が大好きだ、僕の愛しさよ届け。大好きだきっと大好きだ、風の中で叫ぼう。
大好きだ、君が大好きだ、息が苦しくなるよ、しまっておけない大声ダイヤド、黙っていちゃそのままさ、恥ずかしくなんてないんだ、好きって言葉は最高さ、好きって言葉は最高さ、好きって言葉は最高さ。感情を吐き出して今すぐ素直になれ、ダイヤモンドでした。ありがとうございます。私歌いながら書けないことに気がついたので一旦黙ります。さすがにそっか、歌詞書いちゃいそう、なんかダメだった、踊りたくなっちゃってそう、アイドルだからね。どうしようかな、どうしようかな、もう新しいサイン考えてるんかな、いや考えてなさすぎて、そうどうしようって感じ、どうしよう、
考えてなさすぎるね。まだユミリンは書かないかな。どうするんだろうな、私のサイン。サイン考え配信しようよ今度。やっぱ間違えちゃった。こっちじゃない、こっちじゃない。で、そうなんか2つあって似たやつがちょっと減り具合でどっちを愛用してるかも分かると思うんですけど、なんか息をする心ぐらいのだとこっちなんですけど、普段使いこっち、息をする心でしか使ってないかも。あ、そうそう、衣装との兼ね合いもそうなの。衣装との兼ね合いも、
あ、やばい、10時になった。あ、プレディアムエレレックス見たよ。あ、ありがとう。へへへ。ありがとう。そうなの。あ、タコ、そう。タコ、タコお世話になりました。本当に。全然そこをお話しするところじゃなかったんだけど、なんか私にも振ってもらって、なんかとっさにそう出た印象深かったのがやっぱりさ、みんなでタコ祭りしたことかなって思った。懐かしいね。タコ祭りね、タコ祭りしたね。盛り上がったね。いや楽しかったね、本当に。あ、夜中ライブライン見に、長い見に行きました。いいね、私もね、見たよ。みんながなんて言ってくれてるかな。Thank you.
ペンのこだわりが強くって、私サイン好きなんだけど人一倍ペンのこだわりがすごくって、これ STU 側から借りてるペンなんですけど、なんかどっちも違うくって、今自分の家にあるやつでした。そう、なんかね、同じペンの同じ種類なんだけど、そう同じ種類なんだけどね、違うんだよね。ちょっとかすれてたりもはもちろんなんだけど、ちょっとねペン先が硬くってもめっかたなんか書きづらくって、あれペン先が硬いっていうのかな、新しすぎるのかな、どうなんだろう。でもこれも多分家にあるやつも新しいやつなんだよね。そう同じやけど微妙に違うんや。そうなんかね全然違うの、リード選んでる気分になる。あのサックスのリードもさ、あの同じようで全然違うって私よく言ってるじゃないですか。そんな感じかも。からこれは今そう家にあった自分のやつを使ってるんですけど、その会場とかで書くときはサイン何個か試し書きして自分のお気に入りのやつを見つけます。そうなの、これいつもね一部分書くのに1時間ぐらいかかるかな。で1時間ぐらいかけてサイン会するからトータル2時間なのかなね。トータル2時間
ちゃんと準備してくれてる。そう、準備、そう、準備はね、全部してから参加してます、いつも。私はね、この準備の時間がすごく好きなんです。みんなにも共有9月20日の分はまた違う日に書きます。あ、そうそう、目が村見せられない、そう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 、そう、8月20日のやつは見たよ、私でもね。どんな写真だったか見たよ。あのね、よかったですよかったです。待ってね。
あ、命の歌フェス放送されるので録画してみます。あ、それなんですと延期になりました。そう、公式、まあ、SNS とかね、みんないっぱい見ないかもしれないけど、お休みになりました。台風の関連のニュースのために。そう、またね、別の日になりました。またいつになったのみたいなのはお知らせがあると思うのでチェックしてください。そう、仕方ないね。そうなんだよね、仕方がないね。ごめんね、私も言ってなかったから。でもよかったね、今知れてよかった、今言えてよかった。サマステは中止にならないといいね。なんかちょっと遅れてるみたいだよね。本当はサマステの日ちょっと危ないんじゃないみたいな。そう、なんなら前日ぐらいからその大丈夫みたいな感じになってたけど、今ちょっと台風の進路っていうかのスピードが遅くって、ね、そうそう、なんとかサマステはできそうな感じですよね。サマステ来るよって方、はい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 、なんとチケットが若干まだあるそうです。なので、そう、来ないよって方もまだチャンスですステージはあの日めっちゃいっぱいあるんですよ。なんかでね、私ね、その日結構いろんなことがあって、でもあれ多分解禁されてないし、あれは言われてるだろうし、なんかその多分私まだ言えない、あれこれ解禁されてないよなっていうのがあったりなかったり、あったりなかったりなんですよ。だからちょっと自分から多分ベラベラ喋ると私あれえみたいな感じにそうなっちゃうといけないので、そう、そうなんですよ。だからちょっとみんな自分で調べてきてください。もう東京でのフェス、あ、私東京でのフェス最後かもな。そういうと
ティフもないし、ツアーはあるけどツアーはフェスじゃないからね。泣き泣きそうだから最後に失敗盛り上がりましょう。これでしときましょうね、いい声とってシティ最後の夏。そうだよ、最後の夏だよ。最後の夏いっぱい過ごそうね。まあさ、卒業を決めた次の日に発表したわけじゃないからさ、その卒業を決めてるけどまだみんなに言えない時期が必ずしもあったわけじゃないですかね。その中でいろんなイベントがあった時に、ああ私はこれに出るのが最後なのに、なんか誰にも言えないなーって思いながら、人知れず最後の〇〇っていうのをその期間一人で過ごしてたので、こうみんなは最後のなんちゃらだねって悲しいかもしれないけど、逆に私はその期間があったからこそ最後だねってみんなと共有できるのがすごく嬉しいです。人知れずってちょっと寂しかった、誰にも言えないし、なんか実は最後みたいなのを自分でしか、自分としか共有ができないみたいな、そうね、時間があったからこそみんなとなんか最後の夏楽しもうねみたいなものが言えるのが嬉しいですね。時期台風の時期なのかな、なんかね、去年もだって冷ましてなくなっちゃったじゃん、ね、あ、うわ、明日木曜日、あー明日木曜日か、やっちゃったやっちゃったなんか明日仕事の合間に
その行きたかった場所があって、明日ちょっとここ空いてる時間あるから遠いここかなーって、そう、まあ病院なんだけど、あでも全然どこが悪いとかでもないんだけど、そう、でももう今日休みなのよ。やっちゃったー。どこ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 、やっちゃった。待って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 、うわーショックだな。今日無理やりでも言っとけばよかったね。ねねね、もうツアー過ぎてからしか行けないな。でもさ、福岡と名古屋ってさ間全然ないんだね、これツアーの。福岡終わってから行けるかな。って感じだね。てかあっという間に8月終わっちゃうんだ。なんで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 、びっくりだよ。マジでねえびっくら。あそうだそうだ、ねえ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 、オンライン予約できないのかな。あなんか病院がねめっちゃ混んでるとかじゃなくてさ、そう自分のスケジュールがね、そうなかなか。なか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 、ということで、ということで私日を検索中と見せかけてツイートの準備中でした。なんて日だ。
はい、そして肌今半分描きました。半分です。あ、ポスト準備中です。そう、はい、そして準備ができました。ピカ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 、はい、それではいきます、いきます。10 9 8 7 6 5 4 3 2 1、ドン。合ってるよね、名前とか合ってるよね。一応確認してみて。リポステッドバイわらら、はしけんちゃんやさし、 HM タッキー GAO ナララブ G35 ヒーロークジラとユッキムーチョ、いいね。マサマツナオさん、シラクマモミミンケイアッキープージャスティンユッキ山下、ありがとう。そう、そうなの。あ、いのちの歌フェス2023録画予約しました。このあとあるやつは台風のニュースにより中止になりました。あの、いのちの歌フェスはです。詳しくは ST48 のツイッターをご確認ください。公式ホームページとかには載ってないのかな。こういう時公式ホームページをご覧くださいって言いたいけど、意外と載ってないんだよね。だからツイッター、あ、載ってないですね。ツイッターをご確認ください。ツイッターをご確認ください。載ってなかった。そうなんですよ、そうなんですよ、申し訳ないですよ。ちょうど半分ぐらいだな。半分真っ白なんじゃなくて、半分
月のフトフェス2023ってなってたけど、公式ツイッターをご確認いただきたいんですけど、これは多分今日決まったことなんですけど、台風6号関連のニュースのため、お休みになりました。日を改めて放送されますとのことです。そのまだ変わってないところとかもあるから、番組表とかで公式ツイッターとかでも言ってるので、そう、改めて全国放送お願いします。そうだね、改めて全国放送お願いしたいね。公式ホームページとかの方がチェックしやすいから、こういう時は公式ホームページにも載せてもらえたらよかったね。頑張ってる。あとね、4分の1ぐらいかも。そう、大体一言を書いてます。大体一言書いてるんですよ。
なんかいろいろ話しながらだから結局1時間以上書いちゃってる。お、あと少しでー。
終わりました。みんなの元へ届ける前に、私が9月2日にこれに皆さんのお名前を書きます。イエーイ、お楽しみに。ありがとうございます。はい、ということでです。皆さん、プレミアメロディックスで初披露した曲をお届けします。夢は朝には覚めるけど、こうなったらいいな、思い描いてた願いの通りになる、そんなことなんかあるわけないじゃないかって、どこか諦めていた理想と現実なんて天と地ほどの大きなギャップがあるんだ、いつも仕方ないよね。希望を持つのは重いけど、下を向いているだけでは大事なものが見えなくなるよ。覚めない夢もなる、神様も呆れるくらいに24時間お願いしてるよ。寝てる時も起きてる時もずっとそのことばかり、神様が根負けするまでしつこくてごめん。それでも君だけは諦めきれない。いいことがあれば悪いことだって、そりゃ時にはあるもの、それでも明日は幸せになれるようで、人は眠りにつくんだ。努力は報われる思ってないけど、きっと空振りばかりじゃないやってみようよ。自分の気持ちに向き合ってさあ、正直に生きてみるか。絶対に欲しい、絶対に叶えたい、無理もいいもんだ、一緒に一度のお願い、誰だって持っているよね。他のことはどうでもいい、だから何とかして、そんなオーバーなことなのか、笑うかもしれない、頼むよ、君だけは譲りたくないんだ。タラタンタン、
神様も呆れるくらいに24時間お願いしてるよ。寝てる時も起きてる時もずっとそのことばかり。神様が困惑するまでしつこくてごめん。それでも君だけは諦めきれない。お願い君を僕のものにさせて。神様も生きてるくらいにでした。改めてありがとうございました。今日はありがとうございます。8月9日ということでこの曲をお届けします。もしこの世界から故郷が消えたら争うことなんかなくなるのに。ララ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 。あれっちにポツンと咲いてるその花、誰のものかなんて。誰かと誰かが自分のものだとお互いに言い張った。どこから眺めていたって美しい花は変わらず美しい。奪おうとすれば愛はやがて踏みにじられる。もしこの世界から故郷が消えたら人はみんなきっと幸せなのに。どうして何のため線を引くのだろう。そうたった一つの地球の上。ララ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 ラ。生まれた大地がどこであろうとも日は沈みまた昇る。希望はいつでも僕らの頭上に平等に降り注ぐ。日向も日陰も儚く誰のものか決められないだろう。笑顔も涙も独り占めなんかできないよ。もしこの世界から故郷が消えたら多分困る人がいるんだろうな。この線のここから入ってくるなよと勝手に旗を立て孤立するだけ。数えきれないくらいの花が一面に咲いていればみんな足元がどこなんて気づかない。幸せを分けてあげよう。もしこの世界から故郷が消えたら人はみんなきっと幸せなのに。どうして何のため線を引くのだろう。そうたった一つの地球の上。もしこの世界から故郷が消えたら争うことなんかなくなるのに。見えない線ばかり勝手に引いたって僕たちは自由を諦めない。美しいその花
ずっと守りたいよ。ララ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 ラ。ありがとうございます。花は誰のもの。でした。ありがとうございます。ありがとうございました。私が最近歌ってないこの曲、朝の電車の中探した、いつも気になってた横顔、あの制服は厳しい女子校、そばには近づけなくて、黒いヘアゴムでしかりと束ねた見た目も心も硬そう。あと何年か時が経てば話しかけられるか。ある夜偶然会ったんだ、思いがけず線路沿いの道でポニーテールをほどいた君を見たよ。青い月の明かり浮かび上がる美しい天使、僕が知ってる君とは全然違ってたんだ。長い髪かき上げて微笑む瞳は何を誘うの。ずっと持っていたイメージ、きっと内向的な性格、触れてしまったら壊れる気がして、ここでそっと見守った。空の月だって本当はデコボコしている普通の星だよ。人が勝手にロマンティックな夢を見てるだけ。二人踏切の手前ですれ違って何か感じ合った。ポニーテールをしてない君も好きだ。思い出のキアラ外脱いだ自由なお姫様、何に縛られてたのか君らしければいいんだ。別人のようだけどどういう君だって目を離せない。僕に気づいてくれたのか、それだけでも胸がキュンとするよ。ポニーテールをしててもしてなくても、君もその瞳もそのハートも全部大好きだ。ポニーテールをほどいた君を見たよ。青い月の赤い浮かび上がる美しい天使、僕が知ってる君とは全然違ってたんだ。長い髪かき上げて微笑む瞳は何を誘うの。
ありがとうございます。ポニーテールをほどいた君を見たでした。ね、サイン書きます。消しとこう。書き削除。はい、ありがとうございます。そう、最近よく歌うんですよ。なんか今あれだからってなんかなんだっけな、あったあった。夏はやっぱり歌フェス2023なのでさ、なんだっけこれ、いつまでなんだっけな、13日までなのか、これ13日までなので13日までは歌います、いっぱい。そういうことか。そう、私は基本ショールームがに従うのでそう、乗っかる派。いや本当にいつ見てもタオル回してるように本当に見えないんだよね、なんかね、かわいいよね。ショールームのイベントには、そう、従う中ぐらいは、歌います。へへへ。あ、アカペラ歌手かわいい、ありがとうございます。でも私は耳から聞いてるんですけど、なんでか、あの、なんでショールームのカラオケ機能使わないんだって思う方は、あの、私あのね、ここのやつカラオケって有線のイヤホンなおかつマイク付きじゃないとカラオケ機能使えないんですけど、私持ってなくって無線ワイヤレスなんですよ。ワイヤレスだとこっちのカラオケ機能が使えなくって、そうなんです。なのでちょっとアカペラみたいになってますが、私は実際に聞いてるのでご了承くださいませ。私の好きな曲をたくさん歌うところです。割と似たような曲を毎日歌ってね、毎回歌ってます。歌うときは、僕が君を初めて意識したのは去年の6月夏の服に着替えた頃、転がってきたボールを無視してたら、僕が拾うまでコーチを見て待っていた。透明人間そう呼ばれてた。僕の存在気づいてくれたんだ。熱い雲の隙間に光が差して、グラウンドの上僕にちゃんと影ができた。いつの日からか孤独に慣れていたけど、僕が拒否してたこの世界は美しい。こんなに誰かを恋しくなる自分がいたなんて想像もできなかったこと。未来はいつだって新たな、ときめきと出会いのは君の名前は希望と今知った。わざと遠い
場所から君を眺めた。だけど時々その姿を見失った。4時間心が空っぽで、僕は一人では生きられなくなったんだ。孤独より居心地がいい、愛のそばで幸せを感じた。人の群れ後に逃げ込み紛れてても、人生の意味を誰も教えてくれないだろう。悲しみの雨打たれて足元を見た。土のその上にそう確かに僕はいた。こんなに心が切なくなる恋ってあるんだね。キラキラと輝いている。同じ今日だって僕らの足跡は続いてる。君の名前は希望と今知った。もし君が振り向かなくても、その微笑みを僕は忘れない。どんな時も君がいることを信じて、まっすぐ歩いて行こう。何にも分かっていないんだ、自分のことなんて。真実の叫びを聞こうさあ。こんなに誰かを恋しくなる自分がいたなんて想像もできなかったこと。未来はいつだって新たな、ときめきと出会いの場。君の名前は希望と今知った。希望とは明日の空。ウォーウォー。この曲は葵ちゃんのピアノで歌いたいんだよね。ね、よいしょよいしょ。ね、じゃない。海の季節は終わってしまった。
君を一度も誘えなかった、忙しいって聞いてたから、悪いかなって躊躇した。僕のスマホに残ってた写真、微笑む去年の水着の二人、恋が盛り上がってる時は気づかないことがある。あれきりこれきり、そんなの悲しすぎるじゃない。どんなことあったとしても僕は変わらない。あれきり会ってない、このまま忘れられるものか。そう本当の気持ちだから、ずっと好きでいさせて。君に会うにも理由がいるよね。そんな遠さを寂しく思う僕の考えすぎだって、笑われるだろうか。好きでいたい、そばにいたい、君への思いは永遠だ。時がそう過ぎ去ったって、日はもう沈まない。好きでいたい、そばまたい、またいたいだ、永遠だ。時がそう過ぎ去ったって、日はもう沈まない。好きでいたい、また会いたい、一度も忘れた日はない。今の僕にできることは好きで居続けること。自分たちを客観的に振り返っちゃダメなんだ。どんな風に思われてもいい、もう一度もう一度君を誘いたい。あれきりこれきり、そんなの悲しすぎるじゃない。どんなことあったとしても僕は変わらない。せあれきり立ってない、このまま忘れられるものか。そう本当の気持ちだから、ずっと好きでいさせて。好きでいたい、これからもサステナブルでした。
この曲になったらペンライト緑色にお願いします。わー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 、さあヘタレたちよ頑張れ。期待してないってすっごく楽なんだよね。あいつにはできるわけないってみんな思ってるからさ。確かにこういうのも言ってないし、一生懸命やらなくていい。頑張れって言葉これ以上言いたくない。だって君は十分頑張っていること知っているから、そこそこでいいんじゃない。ムキになることない。辛くなってしまったら歩けばいいし休んだって問題ない。人は誰だってだらしない生き物だけど変わってみたくなる。そうこれをきっかけに行け。あーへたれたちよ、ここらで一丁走ってみないか。さあ一度くらい何がなんだかわからないまま本気出せ。10秒だけやってみるか。何年かぶりに全力で最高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 気持ちいい自分に、せーの頑張れ。必死なのってさ、なんかここ悪くない？ちゃんとやってる人って尊敬するけどさ、そういう人って疲れないのかな。やるよ僕も適当に。力の入れ具合誰もそれぞれだろう。汗をいっぱいかいてるやつとか肩で息つくやつとか、努力が見える方が評価されやすいけど、ただ黙々と自分なりのペースで突き進むやつもいるってことさ。歩幅が違えばスピードも違う。順位は競わないよ、ただゴールを目指そう。進め、ふう、あ、落ちこぼれよ。無関心のまま生きててもいいけど、そう本当は昔はかなり速く走っていたんだろう。それをやる意味は何もない。しらけてるだけじゃ逃げられない。それでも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 腰を上げて、せーの頑張れ頑張れ。褒めてもらえない僕らの人生、そんなのどうでもいい。さあやるかやらないか、いくぞ。あーへたれたちよ、ここらで一丁走ってみないか。さあ一度くらい何が何だかわからないまま本気出せ。10秒だけやってみるか。何年かぶりに全力で最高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 気持ちいい自分に、せーの頑張れ。僕はずっとヘタレだって言われてきた。自分もヘタレだって思ってきた。ここで1回くらい頑張ったってそれは変わらないけど、なんかちょっとやってみようかな。下手れだってやるときはやるよ。ありがとうございます。下手れたちよでした。ありがとうございます。いかがですか、この
歌フェス週間歌フェス週間をお送りしてます。ありがとう。アンコールですか？ですか？アンコールですか？もう歌うのやめようかなって思ってたけど、アンコールですか？わらわら。あ、そうだ、8月だからね、これ歌わないと。そうだ、8月のアスファルト走る自転車は全力でペダル漕ぐ足元、地面から熱を感じるんだ。白いシャツ吹き出す汗、濡れてこもついた加速度は狭い正面からの風が心地いい。君の家まで何分かかる。照りつける太陽、油ゼミの声。坂道が辛いと思わないのはなぜ。真夏のこの暑さが僕は嫌いじゃないんだよ。直射日光を浴びてると生きてるって気がするんだ。頑張って額を拭って必死に走り続けて、ようやく愛までたどり着いたら、いっぱいの水を。ひまわりが咲き乱れる空き地を越えて、近道を抜け、ソーラーパネルの影が見えるまで、気づいたらもう汗びしょりだ。荒い呼吸もほてった体も脈拍の速さに満足してしまう。走った疲労感が僕は嫌いじゃないんだよ。手の中で少しずつ回復する、そのプロセス。頑張った自分を褒めたい。頑張った僕を褒めてよ。こんなに急いでやってきたんだ。いっぱいの水を。玄関で外微笑み、コップの水を出してくれた。炎天下自転車なんて
君は呆れながら頑張った自分を褒めたい、頑張った僕を褒めてよ、どうしてこんなに急いだのか、真夏のこの暑さが僕は嫌いじゃないんだよ、直射日光を浴びてると生きてるって気がするんだ、頑張って額を拭って必死に走り続けてようやく愛までたどり着いたら、いっぱいの水を、ありがとうございます。ありがとうございます、イエーイ、ありがとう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 ございます。ありがとうございました。はい、そしてそしてそしてありがとうございます。いっぱいあるね。一人で。与えるね。はいはい。夏曲。君は防波堤で膝を抱えて。近づいた波を数えてた。僕は
その隣で邪魔するようにわざと話しかけたら肩をぶたれた。真っ青な海は愛しさに似てるよ。永遠のその意味を教えてくれるもの。ごめんね様、眩しいその横顔を見てたらハートにそっと触れたくなった。僕のいたずら、ごめんね様、どの恋、友達なのに切ない。潮風だけがずっと前から君に吹いてる、ごめんね様。白いカモメたちが空を回って早く告れよと囁すけど、僕はおどけながらスニーカーを脱いで不意に逃げ出すように全力で走る。弾んでる息とときめきが来るし、さざ波を数えてもどうにもキリがない。このまま様、二人に照りつけている太陽、思いはずっと続くのだろう。何があってもこのまま様、遥かな水平線の彼方へ。僕は一人で足跡つける、好きと言えずにごめんね様。何年前だろうな、やったの5年前とかかな。真っ白な砂は正直な気持ちさ、動画過ぎた愛しさを謝ろうと思う。ごめんね様、眩しいその横顔を見てたらハートにそっと触れたくなった。僕のいたずら、ごめんね様、この恋、友達なのに切ない。潮風だけがずっと前から君に吹いてる、ごめんね様。SKE さんのごめんね様でした。あの4、5年前に歌いましたね。ね、あ、これも夏曲だ。 SKE さんの だって左利き、私目を閉じて気づいたよ。あなた少し左上からほらね、唇重ねる。
うん、リテのフォークで器用にパスタを巻いてる。そんなどうでもいい仕草まであなたにキュンとしちゃうのよ。他の人とどこか違うなんて恋をすると誰が言い張るもの。キスだって左利き、不意に右腕を引かれて首を横に倒しながらそっとその時を待って。キスだって左利き、私目を閉じて気づいたよ。あなた少し左上からほらね唇重ねる。ずっとそばにいてあなたを観察したい。すべて表情とか癖とかを箱の奥にしまいたい。なぜ私は恋をしたか、それは運命の答えと出会ったから。かっこいい左利き、ちょっと真似をしてみたけどあなたみたいにできなかった。もっと練習してみるね。かっこいい左利き、そうよそれだけじゃないんだ。いつも自分だけのスタイルで素敵、あなたのポリシー。手を伸ばして偶然指先が触れたら二人でそう一人になれそう。キスだって左利き、不意に右腕を引かれて首を横に倒しながらそっとその時を待ってる。キスだって左利き、私目を閉じて気づいたよ。あなた少し左上からほらね唇重ねる。夢はあなたの利き腕。かわいい、かわいいよねこの曲。かわいい、かわいいな。キスだって左利き、かわいいなね、かわいいね。かわいいですね。うんうん、
これあんまり別にあれかな、あんまりねショールームではね歌わないです。夢力出そうぜ、全力で行こうぜ、人生なんてどこまでも坂道ばかりで、真面目に生きるのが嫌になってくる。走り出したあの頃は平坦な道だったから、疲れなんて感じずに先を急いでたよ。大人になれば無理しないで歩きながら、周りに合わせるように安う理由をどこかで探してるんだ。夢力出そうぜ、ウォーウォー、汗かいて踏ん張れ、ウォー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 、全力で行こうぜ、ウォーウォー、無我夢中なんて今だけだ、いつだって青春は短い。やりたいことはいつだってお預けにされて、自分の満足はどこに置いてきた。知らぬうちに決められたゴールに向かってた。幸せ感じる場所にたどり着けるのかな。経験積んで近道とか分かってくる。それでも愚直なほどに脇目振らず、まっすぐ進むしかない、底力よろしく。イメージを描けよ、最後まで走るぜ、どこからか力がみなぎる、僕らはここからがすごいぞ。何度もダメだと立ち止まってしまっただろう。その度にもう一度思い出してきたんだ、あの夢を。夢力出そうぜ、汗かいて踏ん張れ、ウォーウォーウォー、全力で行こうぜ、ウォーウォー、最高のゴールを見ようぜ。そう、絶対に絶対に叶わない、夢なんかない、諦めなきゃエンジンは動くよ。好き大好き、やっぱ好き、やっと見つけたお姫様、俺が生まれてきた理由、それは由美子に出会うため、俺と人生一緒に歩もう、世界で一番愛してる、愛してる。ひぃありがとうのすけ、ありがとうのすけです。いい夜だったね、いい夜だったね。
夜が終わっちゃいますね。もう全く。ラス一曲、ラス曲だね。だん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 。どんな夢かは忘れてしまったよ。子供の頃によく見ていた夢を大人になって忘れたんだろう。そんな程度の憧れってことさ、手を伸ばせば無理をしながら誰かと競って負けたりして勝つためにはずるくもなってゆく。自分が嫌いになった。各駅停車でもいい、先を急ぐわけじゃないし、どこへ行こうか決まっていない。青春だから、ああ一つ一つ立ち止まり、僕は確かめたいんだ。ここは違う、次も違うと降りるべき場所まで。列車の窓に流れる景色は夢見た外の世界と違うけど、乗り換え駅を間違えたらしい。それはよくある挫折って現実さ。時刻表は開かなくていい。今この時間を楽しもうよ。勝ち負けとか関係のない、そんな生き方もあるんだ。各駅停車に乗って終点まで行ってみようか。誰に抜かれて遅れてしまおうが、僕は僕なんだ。ああ分かったふりをして、どこかで途中下車するな。昨日今日と明日もゆっくり大切に進もう。東京電車で行ってしまった。昔の友は今頃どこにいるのか。幸せはつかめたか。各駅停車でもいい、先を急ぐわけじゃないし、どこへ行こうか決まっていない。青春だから、ああ一つ一つ立ち止まり、僕は確かめたいんだ。ここは違う、次も違うと降りるべき場所まで。ララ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 ラ旅に出よう。各駅停車で。ありがとうございます。
ありがとうございます。青春駆け引き停車でした。ありがとう、ありがとうと、ありがとう、ありがとうと、ありがとう。ということで、はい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 、これと、あ、これと、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、これと、あ、これだ。はい、ありがとう。ということで終わります。ありがとうございました。明日はね、多分配信あるよ。また待っててくれると嬉しいです。よろしくお願いします。それでは壇上読みます。13位フォロさん、ありがとうございます。12位ジャスティンさん、ありがとうございます。11位ヒロさん、ありがとうございます。10位テレピーさん、ありがとうございます。9位イソケンさん、ありがとうございます。8位 G3 号さん、ミニオシエーヘー、ありがとうございます。7位アヨンさん、ずっと応援するよ、ありがとうございます。6位コーラさん、意味に魂愛してる、ありがとうございます。5位せいちゃんさん、ありがとうございます。4位おっくんさん、ありがとうございます。3位にもすけさん、ありがとうございます。2位かそうきさん、ありがとうございます。そして1位はバリーさん、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします、うん、ありがとう、いっぱい歌いました。へへ、いっぱい音符とかもありがとうございましたね。ヘタレのサイリウム綺麗だった、緑でね。また明日もよろしくお願いします。あと30秒ぐらいかな、うん、明日もね、この時間ぐらいまであるような気がするかな、って感じかな。はい、そんな感じです。またメール送りますよ。はい、それでは今日も最後までありがとうございました。明日も一日頑張り、ゆめりん。それではおやすみなさい。バイバーイ。